速攻負傷離脱が確定してしまった冨安さん自身の SNS で投稿した内容がこちら。私は怪我をすることにうんざりしていますが、これがもっと強くなる機会だと信じています。まだ過程ってことですね。ぶれない、継続。私たちのトム、トミちゃん、早く良くなってね。もっと強くなって戻ってきて。あなたは大丈夫。スーパートミ、トミさん、早い回復を願っています。アーセナルファミリーのみんながあなたの後ろにいます。あなたは最高のディフェンダーの一人に近づいています。トミ、頭を上げて。サラーとの対戦に期待していたけど残念だ。アーセナルの最高のディフェンダー、トミ。トミがこれ以上強くなったらアーセナルは負けない。日本一のディフェンダー、早く良くなってね。早く戻ってきてくれ兄弟。我々の優勝にはトミが必要だ。スーパートミ、君の代わりは誰にも務まらないよ。誰がサラーを止めればいいんだ。早く良くなってくれ兄弟。